佐藤亮のワンプレーは1ヤードで止まりました。1ヤードで勝負。1ヤードラインからサードダウン、ボール2ゴー。デッドボールファー、交代違反、OB、タイムアウトは認めません。6ヤードまで、フィールドポジションが下がってサードダウン、ボール2ゴー。パス成功。ファウルマーカーが出ています。5ヤードラインでファウルマーカーが出ています。ただいまのイリーガルフォーメーションではないかということで、出しておりましたが、協議の結果、大丈夫ということで、プレーの結果ですね、コースターです。フラッグはありませんでした。コースター。33ヤード。